どうもこんにちは、こんばんは。神戦チャンネルです。今回も市民大会直前なのでカズマ先生と組んでダブルスのアッチ練をしていきます。お相手はミャンマーの英雄くしゃみさん。ペアは今回初登場のきびだんごさんです。それでは行ってみよう。さあ行くぞ。Football! Football! くらえ。
よろしくお願いします。